榎本厚子は、日本の女性声優、ナレーター、歌手、ラジオパーソナリティ、フリー。高校生時代にオーディションを受け、アイムエンタープライズに所属。1998年、テレビアニメ、彼氏彼女の事情の主人公、宮沢ゆきの役で、声優デビュー。2001年、主演を務めた、アニメ、機動天使、エンジェリックレイヤーの主題歌、B.E. My Angel で、 CD デビュー。2005年9月、アイム・エンタープライズから81プロデュースへと移籍。2006年2月、二人は、プリキュア・スプラッシュ・スターに出演、移籍後初主演となる。また、サポーターズコミュニティサイトビューウェーにて、サポーターズクラブ、レイニー・レディ・パレスを2006年2月10日に開設した。2007年6月6日にミニアルバム、レインボー以来、 約3年ぶりとなる、個人名義、マキシシングル、心レーダー、グッドラックグッドデーを発売し、同年12月22日には、声優デビュー10周年記念本として、夢の行方を発売した。2005年9月から所属していた81、プロデュースを2015年6月末をもって退所。2016年3月7日、石井マークとの結婚を発表したが、 2018年8月9日に離婚したことを自身のツイッターにて発表した。1979年、三人姉妹の末っ子として生まれる。父親が50歳の時に生まれ17歳と14歳。離れた姉がおり、母親が三人いる感じだったという。ソロ版、スケート、スキー、水泳、体操クラブと常に習い事をし、榎本が公式プロフィールで、 趣味特技としている佐藤は小学校1年生の頃から続けている。オタクとアメ女としても有名。オリジナルの挨拶にパッキュン話がある。これはラジオ番組ベクトライダーズラジオサムデイでパーソナリティを共に務めていた長沢美希のオリジナル挨拶ガッツン話を元にしている。本人から直筆サイン入りの返事が来る企画をサポーターズクラブ。 レーニーレディーパレス主導で行っている。このサインは一枚一枚、絵の元の手書きである。返事の到着時期は2006年が2月、2007年が3月であった。そのため、サイン以外のイラストが、それぞれバレンタイン、ひな祭りとなっていた。自身と同時期にデビューした山本マリアスとは親友であり、2004年には合同自主企画、マリ院を行ったり、 コラボレーションアルバム、ハニーをリリースするなどしている。また、桑谷夏子を加えて3人で、バレンタインイベントを開催したこともある。2人は、プリキュア・スプラッシュ・スターで共演した木本織江とも、たびたび親交を深めており、サポーターズクラブ、レーニー・レディ・パレスのブログに登場したり、また逆も、少なくない。お揃いの服などもよく買っており、その親密ぶりは、 本人のツイッターなどにおいても再三、語られており、結婚してからも、榎本とその夫の石井、木本とその夫の稲垣理一郎や子供たちと、家族ぐるみの付き合いをしている。また同番組の主題歌歌手である、五条真由美、内愛ゆ香とも交流を持ち、この付き合いは後に、世に、んでスーパー手打ちライブというライブイベントへと、発展することとなった。 アイムに8年間在籍していた江本が2005年9月から81、プロデュースに移籍。本人の公式サイト上では、何年もかかって決めたことと明確には書かれていなかったが、著書、夢の行方によると、当初はアイドル事務所をやろうと思ってアイムを始めたわけではなかった。新しい事務所を業界の中に浸透させるのが大変だった。 アイドル的なことが雑誌などで取り上げられたおかげで、アイムという事務所を世間に覚えてもらえて、アイム祭というイベントもできた。この先活動を続けていく上で、アイドルというのは寿命があるなともちろん思っているし、私は役者になりたくて、声優の世界に入ってきたので、この先のことを考えて移籍すると語った。上記の理由より、歌手として活動していることには、 長らくの葛藤があったようで、そのことに対して、デビュー当初より、自分の知らない自分が一人歩きをしているように、感じ恐怖していたという。しかし、五条と、内谷との出会いによって、歌に対しての認識が改まり、私は、私に歌える歌を歌おう。声優として、歌を歌おう、という心持ちを得たとする。声優の中でも演技者としての誇りを、 人一倍に抱いており、同時に関連専門職に対しても、尊敬の念を欠かさない人物であるが、それゆえに、それら職業の専門性にも一過ことを抱いており、未だに自らを未熟と称する厳しさを持つ。そのため2013年6月16日に、堀江貴文が行った声優の専門職性を疑問視するツイートに対して、 反論のツイートを放ちよがたエミに取りなされて、軽い騒ぎとなった。独立以後は、ネットメディアを中心としたアナウンスに、仕事の軸足を移して活動している。太字は、メインキャラクター。映画アニメは、インターネット配信。コラボレーションシングルコラボレーションアルバムライブ映像。ありがとうございます。